明日ね。うん。
なんかそれね大生きてるみたい。なんかあれやねちょっとセクシーだね。抜いてびっくりした。いい足だね。葉っぱ柔らかい。漬物にしたい。
香りするね。うん。いい匂い。美味しい？赤ちゃん、赤ちゃん。くるんして。